ヤマト暇なのってお前さじゃあ俺じゃない、出てこいよおい俺じゃないよ、おいユーマのインスタライブにもいてここにもいたからだろ。俺ではない、暇じゃねえよ、編集のチェック待ってんだよ。おい、なめた野郎がいるもんだ、お前のファンには。お前のファンには変なやついいんだな、本当に変なやつだね、そいつな。変だね、そのファン。暇ばっか来てるわ。俺暇ちゃうで、俺暇ちゃうで。うわ、なんか、すごい今のコメントでショック受けたから。なんで？居続けるわ、ここに。いや、そっちか。コメントでヒューガ君の目見ながら背景俺たちのサビ歌ってくださいってコメント来てる。僕らも書いてあがいて迎えた今日を。息飛びすぎて。いや、それをさ、お題の時点で気づかないのがやばいの。それ息かかっちゃうから嫌だとかで。引っ掛けなすぎやばい。引っ掛けな。思いっきり息で言ったもんね。息飛びすぎて。こいつ風邪ひいたら最悪。確かに終わりや。